はい、それでは花束をお願いいたします。ありがとうございます。じゃあ吉田さん、吉田さん、ぜひせっかくなので、はい、お立ちいただきたいと思うんですけれども、はい、はい、改めまして吉澤さんはこの映画とてもね、お気に召していただいて、しかもポンチの監督がとてもお好きでいらっしゃって、はい、噂によりますと母なる照明を愛してやまなくて、はい、何かご自身のカレンダーを作りになる時も、あ、そうなんです、カレンダーで、はい、僕の好きな映画12個っていうのをモチーフに月ごとにやらしまったんですけど、それを母なる照明を入れさせていただいて、お母さんの格好して草原でフラフラしてました。やって撮ってました。でもそんなポン・ジュノ監督とソン・ガンホさんにお会いになっていかがですか？いや、もうなんですか、緊張しすぎてちょっとうまく喋れる気がしないんですけど、いや、もう本当にでも昔から見させていただいてた方々なので、ちょっと嬉しいです。はい、このパラサイトを見た感想を伺いたいと思いますが、いや、でももう本当純粋にすげーってなったというか、なんかもう本当にここ何年かで見た作品の中でも一番の、まあ、圧倒的なこのエンタメ感というか、すごいいろんな要素が入ってるじゃないですか、まあ、笑いもあるし涙もあるし、ホラーだったりサスペンスとかいろんな要素が入ってるんですけど、それがもう一切こう、なんだろう、邪魔をせずというか、完璧な完璧にこう融合されてて、本当に、でその中でそういう韓国の格差社会みたいなものが根底にあったりとか、なんですかね、絶対見るべき映画だなというか、まあ、映画好きの人は 100% 見るんでしょうけど、もう本当にあんまりこう映画館に行って映画を見ないような方々にも、そういう方にこそこんなエンタメ作品があるんだっていうのを、本当たくさんの方に見てもらいたいなって、何も関係ないですけど、すごい思いましたね。はい、でもいかがですか、ポン・ジュノ監督、ソン・ガンホさん、今のね感想を受けまして。そうですね、본인이이렇게잘생겼다는걸깨달은게몇살때쯤이에요。ご自身がこれだけイケメンだということに気づいたのは何歳の時でしたか？너무멋있어。本当にかっこいいですよ。小学校5年生ですかね。4학년때까지어떻게모를수가있지。4年生の時までどうして気づかなかったんでしょうか？しかもポン・ジュノ監督、実はお会いする前にすでに吉田さんの作品ご覧になってたんですよね。あ、リバースエッジ。あ、그유키사다이사오감독님하고친합니다。그래서유키사다감독님작품많이봤는데、거기서도아주멋진、청춘의아주멋진모습보여준것같아요。유키사다감독とは、親しくさせていただいていまして、유키사다감독の作品もたくさん見ているんですけれども、リバースエッジでもとても素敵な青春の姿を演じられているというふうに思いました。よかったですね、吉澤さん。嬉しいですね。いや、もう本当にこんな場所に僕がいるのかがもうおこがましいって思うぐらいに、もう本当にすごい人たちじゃないですか。だからなんかそんな人たちの目に留まってたというか、見てもらってたんだっていう、なんかすごい不思議な気持ちですね。はい、いつかご一緒とかね。いや、お願いします。そんな夢のような日が来れば嬉しいですけどね。ちなみに吉田さん